発電決定。マリアンちゃん、レオン、お二人の力、二人はプリキュア。おー、レオン。どうも、チャップです。デッドバイデイライトをプレイしていきたいと思います。ということで、今回はですね、ここにおるちびっこ少女、ナンシー・ウィーラーの子を使って脱出頑張ってやっていきたいと思います。誰かおる？おるね。一緒に行こうかな。でさ、ナンシー・ウィーラーって見たらね、もうあのさ、ワンピースの歌でさ、ウィーアーってあるやん。それをね、そればっかりね、頭ん中巡ってる。ずーっとさ、ウィーラーって言うてんもん。私の名前、ウィーラーみたいな、終わったやん、歌みたいな感じ。まあ、そんなノリ、わっけわからんけど、大丈夫？この人、僕、有能な照明持ってきたからさ、発電機、一緒に回しちゃう？ここ回しちゃう？これ回しちゃう？え？回しちゃうとか言ってたら、一瞬、反応した。あ、怖っ。ほんでさ、しょうもないこと言ってるけどさ、今回のパークはですね、なかなか面白いんですよ。これで僕が修理してたらね、近くにおる人に僕が発電機修理しているよっていうのが見えるパークがあるんです。それもいいんですけど、もう一個ね、トーテム壊してさ、ロッカー入ったら自力で回復できるというさ、なんかそのロッカーに引きこもったら最強になるというさ、このニートパークがさ、めちゃくちゃいいんですよ。だから、ロッカー隠れの術がね、めっちゃ刺さる気がする。それを皆さんに見ていただきたい。ただ、失敗しそうなんで、一応医療キットは持ってきてる。でさ、なんか、トーテムあったよ、この辺に。ピコーンって。ピコーンって、ピコタロンって。I have a pen. I have a apple. オーン！ピコタロウってなったもん。どこでトーテム、ピコーンってなった？あ、それや！それやったんや。なるほどね。ん？え？あ、なんか、あ、やばい！うわ、口から、うわ、やばいぞ。あれは、ゲロリンチョの亡霊や。うわ、ゲロリンチョの、これやばいやばい。これ大丈夫かな？気配消してる？気配消してる。ゲロリンチョの亡霊や。あれやばいんですよ。あれケロケロケロッピーちゃうよ。新しいサンリオの人気キャラクター。ゲロゲロゲロッピーだよ。やば。みんな黄色なんかヘドロみたいなのつけられてますね。なんて、わからん。なんかアロマセラピストみたいな名前があった気するんですよ。ないけどね。これ破滅の刃ついて、あ、ついてない。あ、でもいいですね。これ一緒に回す。このパークいいんじゃない？で、トークン2個溜まってるけど、まあこれ結局僕、あ、やばいやばいやばい。爆発した。ボンバーマンになったぞ。ってことは、頭ボンバー、あ、来てる来てる。来てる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 わ。来てる来てる。来て、あれ？来てると思いきや意外と来ない。今チラッと見えたんですけどね。これ言うのなしょ、あ、大丈夫？味方の人おらんようになった。消えたわ。どっか行った、どっか行ったけど、まあ確実にここ僕が回させていただいて大丈夫。みんな、なんか、あ、赤くなってるから、いや、やばいな、これ僕やられるかな。ギリギリ間に合って、あ、無理や無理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 や。これダメージ食らうねん、赤いゲロの時。赤いゲロッピンの時はダメージがあるんで、皆さんお気をつけください。これしゃがんでたらいけんのかな。お、え、なんかいけたけど、よかった、今の。いけんの、マジでマジでマジで、え、マジでマジで。僕まだトーテム潰してないから絶望やで。なんか歩いてもうたで。トーテム潰してないからさ、セルフケアしなあかんやつやん。あー、それもうちょっとやった。シンプルに惜しいやつやん。でも僕ゲロゲロゲロッピンにされてないし、アロマセラピストのお姉さんなんとか大丈夫かな。で、助けてくれてるし、ナイス。あ、トーテム反応したぞ。トーテム、トーテム、トーテム。お、助けに来てくれたけど、後ろにおるから速攻こっち距離詰めてきて、僕バーベキューになるとか。やっちゃん大丈夫かな。あ、あ、結局医療キットあってよかった。医療キット感謝エニーですね。あー、バレた。やっぱそうなるよね、そうなるよね、そうなるよね。そうなると思った。後ろの発電機言いましたもんね。そんな未来は僕予知していたわけですが、これもうやばいんじゃん。僕2回目やん。やばい、空飛びそう。あー、痛い。鎖骨が痛い。あ、発電機ナイスですね。やばいって、僕まだ死ぬのは嫌だ、死ぬのが嫌だ、噛んでもた、スリザリンは嫌だ、スリザリンは嫌だ、ハリーポッターやん。
はい、じゃあ、ウィーラーでね、ちょっともう一回さ、デッドバイデイライトピースしていこうぜ。リベンジしていきましょうか。こんにちは。あ、え、なんやろ、そんな、いきなりさーなんかしちゃって、そんななんか、さーみたいなやってたで。誰さーやったん。これもしかして山岡かな、山岡んとこの山岡さんかもしれん。それちょっと怖いんですが、あ、こんなとこに、あ、なんか、あ、反応したぞ。あ、あったあったあった。よしよしよし、行くぞや。これやりたかってん。でも待って、山岡んとこのリンさんやったら、これ通っても潰したらさ、全員無防備になるという可能性があるんで、非常にまずいような展開なんですけど、大丈夫ですかね。あの、さーっていう音なんやろ。あ、よかった。普通に浄化できた。静かに浄化できましたね。これで、僕ダメージ、え？うよい、え？ツインズか、やばい、二人やプリキュアや、やばい、闇落ちしたプリキュアやわ。二人やプリキュアじゃない、あの、ちっちゃいのと大きいのおるんですよ。ほらね、にゃー言うてる、ほら、プリキュア、プリキュア、プリキュア、ツインズ、見た目が怖すぎっていうね、キラ。なんかちっちゃいね、あずきみたいなのが歩いてきよるんですよ、あずき。あいつ、あずき洗いや。あれ、なんで釣れへんの？めっちゃ怖い。あ、そうか。本体じゃなくて、ちびっこいのを体から生み出すんですよ。なんかさ、ピカチュウみたいな感じで体が出てくるんですよ。ピカチュウみたいな感じで。そういうやつやねん。で、これ僕、パーク発動してるんでしょ？発電機やってたら。あ！その、あーみたいなさ、その、ささやき声、ASMR か？あーみたいな、その、あーっていう ASMR、やばいって、助けに行ってる、イケメンすぎ。で、破滅もついてんのか。じゃあ、いい感じに、なんか、トーテム潰してあげたらいいかもしれませんね。なんか回復できへんやつついてる。あ、手のマークついてるからちっちゃいあずきに。あ、来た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 、ほらおるやんおるやんおるやん、今いたでしょあずきが。ん、あ、ええ、あ、追いかけられててチェイスしてきてたんか。いや、なんなんやねん、なんやなんやねん。これまたキラー回線切れたやつか。ものすごく波乱万丈なデッドバイデイライトになっておりますけれども、最後このアーモンドチョコレートみたいなとこで頑張っていきましょうか。アーモンドチョコレート山ですね。さあ、しょっぱな有能な照明とこのパーク盛り、あ、あ、え、なんかすぐ後ろに、え、すぐ後ろにおったんは人、すぐなんかこっちに来てるのは人、あれはキラー、あ、キラーだね、人じゃないね、キラーだね。これどっち食うだろう、ここどうせバレてそうやねんな。あーってみんな痛そう。トーテムない、トーテム、トーテムないね。やばいよ、荒野ののび太来たわ。なんかアイアムのび太って声聞こえたもん。聞こえてないけど、危ない、鼻かゆい。スキルチェック中に鼻かいたらもう大抵ミスるから。ナシウィラナシウィラウィラウィラテレテテレテテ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 これも光ってるぞ、このトーティムも。あ、不死破滅のやつちゃうんか。でもこれ多分潰してんの丸見えやからさ、多分僕んとこ一直線で来そうだよな、つってな。これ不死トーティムちゃう、不死トーティムかな、これ潰していきましょう。よっしゃー、一回退却させていただいて、ロッカーの中にね、こもるという技があるんですよ。ロッカー隠れの術、これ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 、何秒やったかな。あ、ほら、ゲージ溜まってるでしょ、皆さん見といてください。ロッカーと喋ってるみたい。いや、僕はロッカーだよって。ロッカーランドへようこそみたいな。ちょっとディズニーっぽいでしょ？そんなこともない。助けていきたいけど、めちゃくちゃ離れてもうた。あ、これ、こうやってたらみんなの位置が見えるんじゃない？あ、遠すぎて見えないのか、これ。ちょっとだけ回しとこうと。あ、助けてる。ナイスですね。多分、ここおったらいけんちゃう？長袖寒そう。長袖が寒そうですよ。ウィーラーさんが。We are you みたいなさ、私たちのラー油、We are ラー油みたいなさ、あ、We are the ラー油、辛いみたいな歌あるやん。ないけどさ、一生懸命、一生懸命、おー、なんかすごい叫んだ、
すごい叫んだと思ったらめちゃくちゃ近かったやん。あ、で走ってる人も狙われてる？あ、レオン・ケネディ大統領が助けに行ってるけど、これは僕も行った方が良かったんかな。もうだってどうせもう発電機5台でこれもうあれやもんな、 90% 負けそうやもんな。まあ、とりあえず微妙に1台だけこれでポーンってしてあの人を救助しに行きましょう。のび太警戒してる？もしかして、あ、のび太、あ、でもケネディがそこにおるから、ケネディ大統領が行ってくれますね。あ、当店もあるわ、当店もあるけど、もう一回爆発したから発電機回しとこうか。発電機回して行けそうやったら当時も破壊しましょう。あ、ケネディ大統領おったけど助けられてないってことは、これ多分ガンマン張ってる。あ、行けたんかな、頑張れ。あ、なんか待て待て、なんか声聞こえた。ここで、怖すぎ怖すぎ。おー、ガンマン伸びた、そんな伸びた銃たく、うわ痛そう、伸びたなで、あの人絶対追いかけると思うから、僕の医療キット使う、医療キット、あ、こっちバレた、あ、こっちバレた、バレたぞバレてもたぞ。で、この人助けてあげた、あ、これはマニア、ここ隠れておきましょうか。この板の方にさ来てさ、僕は板だよってやってくれたら一番いいんやけど、あ、僕は板だよって、あ、めっちゃ怖いんやけど、あ、発電決定、こうマリアンちゃん、いでよ、お二人の力、二人はプリキュア、あー、レオン怖すぎんだよ。今回のデッドバイデイとめっちゃはちゃめちゃやねん、はちゃめちゃ、はちゃめちゃ、プリキュア、プリキュア、チャープキュア、チャープキュア、あ、持っていかれた。一人はプリキュアになってますね。いけるかな、あ、そこおるんだよな、レオンが離れてくれたけど追いかけない、あー、これはもうこれはもうこの人確実にもう終わらせる気という作戦やな、これは。あ、おるもんな、めっちゃいい適度な位置の、これでももうこの人やられちゃうな、これ助けて、もう僕はもう仮面になりましょう、あ、仮面になる、おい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 、もう無理なんか、あ、いけた、僕は殴られて、あ、ごめん、詰まっちゃったかな、あ、いける、あ、雪だるま作ろう、怖いオラフ、やばすぎるよ、僕トーテム潰してない、トーテム潰してないんですよ、もう一回やりたかったんですけどね。でも下にトーテムがあったのことは間違いない、この辺にあるんじゃない、ないやないかーい、あ、待て、つられて KO するでしょ、ちょっと一回ロッカー入らせていただいていいですか。ここでこもっときましょう、ドクドク言ってんだよな、すごい、いや僕はロッカー双子だよって、右のロッカーは弟のロカオだよ、僕はロカ子、ちょっと待って、なんでそんなん怖すぎやん。のび太がさ、ここおるからめっちゃ怖いんですよ、出ていけるかな、すごい怖い、でも、あ、ロッカー降りすぎてカラス待ってる。カラスなぜ舞うの、めちゃくちゃアピールしてるやん、いうことあるけど、もうここトーテムあんねん、このトーテムをトーティムして、トーティムからのトーティムするんですよ、大統領さカロリーメイトになってるんでね、そこが怖い、これ潰して、もうこれさ、もう絶対無理やからさ、ちょ、諦めたら試合終了なんで、諦めずに勝つためにロッカー入りまーす。はい、個室入りました。いやー、僕はロッカー星人だよって、目が可愛いでしょって、もう気狂ったやつやな僕、ついにな、あ、ダウンしてる。で、ロッカー、あ、釣るかな、もうどうせやった、レオン・ケネディ大統領僕助けたいですね、そこ地下やねん、そこ誓ってんねん、誓いの意思があんねん、あ、これ僕もうさ、ボロタイってやつもないしさ、バレてんのかな、あ、意外とバレてない、でもこれ発電機、あっちの発電機見に行ったんや、これはもうワンチャンにかけるしかねえな。ケネディ大統領、僕は壁になるわ、僕は壁になる、おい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 、こいつはいいよ、笑ってる、あ、間違えた、おーい、誰かこれ食べ残し、
これ早く食卓持っていかなあかんと思う僕うわこれまたお疲れ様さちゃう。ケネディが銃に捕まった。うわすごいアクロバティック、もうカンフースターかと思いましたもんね。ジャッキーチェンみたいなバク転してたで。ウィーラーっていうやつですねでもこれ皆さん僕脱出のチャンスにかけれますから、これもしかしてピュって抜けるかもしれん。それがもう僕今回の見せ場やから、まだあと1回できるやろ。出ろウィーラー、ウィーラー、はいお疲れ様さ。ものすごいはちゃめちゃなったけどさ、あーちょっとあと1個やねん、あと1個メントス1個分ぐらい足らんかったわおすごい赤色やめっちゃかっこいいで、バーベキュー&ナゲットソースがついてたん。あ、やっぱ破滅不死か。なんかいろいろ光ってましたもんね。なるほど、なるほど、なるほどな。